ダーかな。お、いいね。これで、入るかな。おいし。した。やっぱこれでやっていく。これないの？下の方が結構焦げやすい。大丈夫やな。100度超えた。うん。でこのアップな。野菜。かな。これに入れるんだ。ほっほっほっほ。いけんじゃない。やばい、400度オーバー。頑張って取るんだよ。このまんま食うしかない。
白い。音がいいね。音がいい。音がいい。はい。そして火力的に弱いかも。